皆さんこんにちは、遠藤です。6月23日木曜日、大引けを迎えました。今日のトレードは皆さんいかがでしたでしょうか。今日の日経平均は小幅反発となりました。朝方小安くスタートした後は買い戻されるものの勢い弱く失速。5番は前日終わり値を挟む揉み合いが継続、結果プラス21円の 26,171 円と上髭商用線で着地をいたしました。テクニカル面ではこちら日足チャートプラス週足チャートから見てもですね、買いのポイントはありません。そもそも上昇のトレンドではなく、今後今日のように反発したとしてもですね、上蓋が待機しているため、分厚い蓋が待機していますので、いずれ大きな下落につながる可能性があり、積極的な買いはやはりリスキーと言えます。以上から今後の戦略としては、スイングトレードの方は引き続きトレンドが成立している銘柄への短期戦として、あるいは日をまたがないデイトレードですね、デイトレードにて本日の注目銘柄のようにスピード感を持って利を重ねていくことをお勧めいたします。さて、まずはじめに昨日挙げました本日用注目銘柄の振り返りを行いまして、その後明日用の注目銘柄を紹介いたしますので、最後まで見逃さずにご視聴いただけましたら幸いです。今日は朝8時45分から会員さん向けの全場デイトレ生配信がありまして、注目銘柄は6銘柄で臨みました。2437神話ワイズ、4575キャンバス、7211三菱自動車、6630ヤーマン、4443サンサン、2371価格コム、この6銘柄。そのうち終日通して3銘柄エントリーポイントありましたね。その中でも4575キャンバス、こちら良かったですね。ストップ高ストップ高ストップ高、そして朝高寄りした後の動きです。一段高となっていきました。その後5番はこのような形になっているということで、しっかりと朝入って美味しい部分を取るということができていましたね。そして2437神話ワイズホールディングス、もうこれ連日出している銘柄となります。今日も一段高の場面がありました。結果キャンバス同様上髭陰線という形ですね。朝方こちらも良かったですね。ポイントさえ絞り込んでおけば、あとはちょっと押すだけということですね。そして7211三菱自動車、こちらも一段高となっております。生配信中はちょっとということですね、ちょっとリスキーかなということでお伝えしていましたが、ルール通り入られた方もいらっしゃったようで、2ティックでしょうかね、利益確定の報告などもいただいております。こちらですね、上げの場面ちょうど終了時となります。その他6630ヤーマン、4443サンサン、2371価格コムはポイントなく推移しておりますので、この3銘柄に関しましてトレードはありませんので、誰も負けていないということになりますね。配信中の10時過ぎのアンケートにてですね、トレードされた全体の6割の方が利益確定ということですね。中でも4575キャンバスでの利確が6割超でしょうかね。そして2437神話ワイズでの利益確定者が 70% とナイストレードでしたね。なお本日タイミング難しくエントリーできなかった方は、トレードチャンスは今日だけではありませんので、明日以降も毎営業日あります。来週も月曜日以降毎営業日ありますので、チャンス逃さず自信を持ちスピード感を持って臨んでください。本日注目銘柄でトレードをされ利益確定された皆様、お疲れ様でした。おめでとうございました。次に明日用の注目銘柄についてご紹介いたします。明日用の注目銘柄、今日と同じ6銘柄ということですね。一つ一つ見ていきましょう。大きく動いたものは実は今日はありませんでした。3482、一つ目ロードスターキャピタル、不動産ですね。生配信中にですね、こちらどうですかということでいただいた銘柄となります。1806円、一段高ということでプラス 6.17%、 出来高119万1400株、出来高伴いながらの上昇と
ということですね。まあ、今日もヒゲの部分を明日さらに消化していけるかどうかに注目をして見ていきましょう。まあ、バチ動かない場面もありますので、まあ、ポイントとしてはもう午前中で決めるというスタンスで見ていただきたい銘柄となります。2つ目、2501札幌ホールディングスです。今日6月のところブレイクしていきました。直近高値超えていきました。日経平均採用銘柄となります。とはいえ出来高すると多くありませんのでね、まあ、2955円、まあ、3000円としても40万株ということですので多くはありませんが、今日のブレイクをきっかけとして明日さらに売り方多いですからね、空売りしている人が多いのでその買い戻しがですね入り3000円を超えていけるかどうかということですね。まあ、今日の高値をまず抜けるかどうか、こちらに注目をして見ていきたいところですね。2501の札幌ホールディングスの買い戦略となります。そして3銘柄目、5713住友山、住友金属鉱山ですね。4274マイナス 6.00%、 出来高371万800株ということで一段安となりました。4500円どころ過去のサポートですね。ここから見るとサポートとして機能するのかと思いきや下げていったということになります。まあ、週足も青い雲を今日結果的に割り込んだということになります。マイナス 6% ということで今日の安値ところですね、さらに割り込んでいくかどうか注目をしてこちらも見ていきましょう。下がったから買おう、下がったから買おうが今月入って続いていますので、その人たちの改ざんですね、信用改ざんが増加傾向にあるということはどういうことか考えてみてください。住友山の空売りとなります。4銘柄目、まあ、同じ思考ですね。4063新越化学です。新越化学工業日経採用銘柄となります。14370円、マイナス 5.14%、まあ、5円刻みとなる銘柄となります。まあ、通常ですね、なかなか大きなボラの大きな動きがありませんが、まあ、今日ですね、まあ、数日前もドスンというのがありました。もう一段下げがあるかどうかということで見ていきたいと思います。まあ、こちらもですね、住友山同様に改ざん増の銘柄となります。高値を掴んでいる投資家、個人投資家の多くはですね、含み損を抱えているということがそのまま見て取れます。もう一段の下げ、つまり投げが入ってくるかどうかに注目をして、こちら新越化学も見ていきましょう。そして5銘柄目です。9101日本郵船、マイナス 1.96%、 今日は出来高722万4900株となります。まあ、日足、週足で見ても崩れていることがもうはっきりと分かります。もう一段の下げがあるかどうかに注目をして見ていきましょう。商いもしっかりと入っていますし、一つ一つの板がですね分厚くなっております。一段安を狙って取っていきましょう。もし明日反発をするようであればこれもなしということで見ていただければと思います。まあ、他のですね、9104商船三井、9107川崎汽船は日本郵船と比べるとチャートまだ弱いという感じですね。弱いと言いますか、そこまで崩れてはないということで、今日は9104と9107は出しておりません。そして最後、6銘柄目となります。4890。今日、新規上場した3銘柄のうちの1つ、つぼたラボになります。今日は849円、大きく上げていきました。下髭陽線という形です。こちら、工房がですね、470円だったはずですね。非常に大きく上げたということになります。その他の今日新規上場した2銘柄は大きな陰線で、2銘柄とも陰線ということで着地をしておりますので、今日こちらは出しておりません。坪田ラボがもう一段上げていけるかどうかということで明日見ていきましょう。以上6銘柄となります。また株式投資攻略オンライン講座を現在無料にて公開をしております。こちらになります。価値株式の株の最短攻略法の動画講座、これ動画7本分になりますので、7回全部で7回分となります。まあ、これまで負け続けてきた方、まあ、利益は少なく損は大きい方、あと投資ですね、株式投資をこれから始めようと思っている方にとっては間違いなくプラスになる内容となりますので、こちらの概要欄の URL よりですね、メールアドレスを登録するだけでその日から動画をご覧いただけます。このオンライン講座は無料となっておりますので、ぜひご登録ください。
皆さんのこちらの受講ですね、お待ちしております。それでは本日はここまでといたします。皆様のチャンネル登録と、今回参考になった方は高評価ボタン、グッドボタンですね、こちらポチッと一回押してください。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。ではまた明日お会いしましょう。失礼いたします。